野生姫が敵方に落ちたか。まさに前代未聞の出来事じゃな。姫は薬で操られておるのじゃろ。ならばその薬の毒を抜けば元に戻るのではないか。千鬼丸がここにこうしておるということは、薬の効き目を抜くのも不可能ではないということじゃろうし。千鬼丸、聞かせてくれんか。お前はどのようにしてあの薬から立ち直ったのだ。十騎衆のじいさん方がはぐれ鬼の俺に助けを求めるのか。はぐらかすでない。今我々がどのような状況に置かれているかお前もよく分かっておるだろう。期待させて悪いが、あの薬は別に相手を思うままに操るわけじゃないんだ。心の中にある怒りだとか妬み、闘争心や憎しみをより大きくする効能はあるが、あくまでも元からある感情を増大させるだけだ。つまり、痩せ姫が今わしらに抱いている怒りは無から生み出されたわけではないということじゃな。無理もないか。わしらは姫にもお嬢にも辛い思いをさせ続けてきたのじゃからな。ところで千鬼丸、お嬢はどうしておるのかの。今は話ができる状況じゃないらしい。話し合いが終わったら結果だけ教えてくれって言ってた。そうか。一つ聞いてもいいか。なんじゃな。あいつが鈴森家の先代から奪った力っていうのはどんな力なんだ。伊達天、あるいは伊豆の足と呼ばれる力じゃ。その力を使えば百里の距離を一晩で駆け抜けることもできると言われておる。力を自覚して正しく使いこなせればの話じゃがな。もう少し役に立ちそうな力ならよかったんだがな。
このままにらめっこしててもいい策なんて浮かびそうにないよな。そろそろ部屋に戻る。待て千鬼丸。なんだ。お主はこのままわしらと共に八瀬姫や八千代と戦うつもりなのかの。なんだよ、俺に味方でいられると都合が悪いのか。そういうわけではないが、お主はもともと八瀬姫や十鬼衆に多大な恨みを持っておったのじゃろう。ならばわしらのことになど感知せず、滅びるままに任せておくというのが都合がいいのではないか。ま、あんた方に恨みがないって言えば嘘になるな。初島一族のみんなが飢えてどんどん命を落としていく間も、あんた方は俺たちのことなんてすっかり忘れてぬくぬくと暮らしてたんだろうし。ただ八千代たちがやろうとしてることが正しいとも思わない。確かにあんた方は俺たちはぐれ鬼に冷淡な態度を取り続けてきたが、これから先もずっとそうだとは限らないしな。ずいぶんと心境の変化があったということかの。かもしれないな。ま、少なくともまた手のひら返してあんた方を罠にかけるつもりはないから安心してくれ。お主が今のような心境になったのはお嬢のおかげかの。さあどうだろうな。よう、気分の方はどうだ。お前がじいさん方との話し合いをすっぽかすなんてちょっと前だったら考えられなかったよな。
これから先もじいさん方を信じていいのか迷ってるのか。お前は他の鬼に比べて特殊な力を持ってるみたいでな。いわゆる先祖返りっていうのか、今の鬼の一族がなくしちまった力を持ってるらしい。ああ、その通りだ。俺が痩せの里に来た元々の目的は分かってるよな。当初の目的はお前たち十騎衆に復讐するためだったけど、でも半年間ずっとそのことばかり考えてたわけじゃない。お前たちといろいろな話をしたり、一緒に飯を食ったりして、十騎衆の連中のことを少しずつ知って、そうしてる間に楽しいって思う瞬間が何度もあったんだ。じいさん方もきっと同じだったんじゃないか。
こんなことを言うとお前には呆れられるかもしれないが、今回の件が片付いたとしても、俺たち初下一族が昔みたいに十二奇襲として迎えられることはないと思う。これだけ時間が経っちまってるんだし、今回俺たちがしようとしてたことは許されることじゃない。痩せ姫を利用して悪事を働いた俺たちを十奇襲として迎えるなんて、他の一族の連中が納得しないだろう。でもだからって痩せ姫や八千代たちが罪を重ねるのをのんびり眺めているわけにはいかない。かつての仲間が間違った道を進もうとしてるんなら、改めさせなきゃならない。こんな俺でも変わることができたんだから、八千代や柊もきっと間違いに気づけば変われるはずだ。俺がこういうことを考えられるようになったのはお前のおかげなんだ。お前が俺を変えてくれたんだよ。だからお前も迷うな。痩せ姫を救い出すこと、ただそれだけを考えるようにしろ。本来のお前はそれができるはずなんだからな。こうしてれば落ち着くか。ごめん、俺何も分かってなかった。お前だって不安に思うことはあるよな。俺がお前を支えてやる。見られたくないならこうしてお前を見ないようにする。だから
無理していつものお前に戻ろうとしなくていい。どんなお前でも俺はがっかりなんてしないからさ。なんだ？子供の姿の方が本当の姿だよ。俺はずっと大人になれないって言われて育てられたんだ。古い時代の鬼の中にはそういうやつがいたらしいんだ。いわゆる先祖返りってやつなのかな。里のみんなは酒呑童子の再来だ、十二騎手に返り咲く吉兆だなんて言ってたもんだが、多分初霜一族がはぐれ鬼の一族じゃなかったら俺が棟梁になることはなかったと思う。もしかしたらお前みたいに監視をつけられてどこかに閉じ込められてたかもしれないな。考えてみると不思議な巡り合わせだよな。同じ時代にたまたま先祖返りで強い力を持った鬼が生まれたなんて。使命だとか運命だとかそんな罰みたいなものはなくなっちまえって思ってたけど、そのおかげでお前と知り合えて成長することができたんだし、そう考えると悪いことばかりじゃないよな。さて、そろそろ寝るか。これから面倒なことが起こるんだろうし、体力つけとかなきゃな。